皆さんこんにちは。残機用リーグ2023、レギュラーシーズン第23回戦です。本日は健康麻雀2豆ライフデザインパートナー池袋リレーズの対戦をお届けします。実況は私岡ムーと、なんと解説に春さんに来てもらいました。はい、春です。よろしくお願いします。どうですか？いや、ちょっと厳しいですね。ちょっともう、今一回家帰って見返して、ちょっと反省できるとかあるかを考えたいぐらい追い詰められてます。そう、あと何回残ってんですか？あと1回。私が打つのはあと1回で、うん、まあ、カジノ部こっからちょっと正弘連と追い込みをかけていく感じ。そうなんですよ。ちょっと、まあ、ちょいプラスで渡すわっていう話だったんですけど、大マイナスって言われました。まあでもね、マサヒロさんいればね。そうなんです。まだうちにはマサヒロがいますから。そうですね、はい、なんとかしていきたいですね。まだまだ頑張りたいと思います。はい、今はですね、はい、トップがライフデザインパートナーで63ポイント、強いで、2位がアルタイルジャパンで23ポイント、はい、3位が2豆で6ポイントのカジノブが4位、マイナス34、はい、で池袋リエーズがマイナス58となっています。はいはい、今回が1位3位5位の戦いになってますね。では早速対戦カードの紹介へと参ります。健康麻雀2豆からマキちゃん、マキちゃん、はい、ライフデザインパートナーから桐生隼人副会長、副会長です、残の、はい、で池袋リレーズからワケベ、ワケベとなってます、はい、まあそうですね、もう23回戦なので折り返しですね。そうですね、後半戦の折り返しになってます。はいはい、そろそろみんなもうポイントとかもまだ気にしないですかね。いや、まあでも結構チーム間でこうどこをマークしていくとか、うんうん、まあ、最後オーラスとかにこうどっちにトップ取ってもらった方がいいかとか、うんうんうん、それぐらいの話はやっぱりまあしだしてますね。いいですね、チーム戦って感じしますね。はい、確かに、あ、うちは計算の強いよってる。確かに、はい、はいって聞いてるだけ。まあなんて言ったら転移方位ですかね。そうなんですよ、うん、はい、強い、はい、では、選手の皆さん準備ができましたら、入場よろしくお願いします。お願いします。健康麻雀2豆からマキちゃん、マキちゃん、マキちゃん、マキちゃん。ライフデザインパートナーから桐生隼人、隼人、はい、絶対トップ取るぞって言ってましたね。池袋リレーズからワケベリーダー、リーダーに、リーダー笑顔で、すごいいい、気合入ってんのか何なのか、なんか食い込んでなかった、ちょっとめっちゃ食い込んだんですよ。やった、カジノ、酒、パチンコスロット、麻雀、競馬、競艇、BJ、ポーカー、バカラ、バカラ、海外カジノを中心としたギャンブル系コンテンツを無料配信中。全国のギャンブラーよ、カジノ部へ急げ。まずは概要欄へ急げ。カジノ部的にはどこに勝ってほしいですか？そうですね、ライフデザインパートナーズに、うん、まあ、1回抜けてもらうっていうのもありかなっていうところ で、 下で争いたい。そうですね、2豆さんが現状3位というところで、そうですね、そうですね、ここであの2豆さんと話されてしまうとちょっと厳しくなるというところですか ね、うん、すね、はい、じゃあそんな気持ちを抱きつつ、うん、まあちょっと隠しながら漏れないように頑張ります。だが漏れます。はい、始まりました、はい、トンチャが2枚目のマッちゃん、はい、ドラがチーピンですね、はい、花1枚抜いて、ピンズが、おー、ドラのチーピン嬉しいとこですね。いいっすね。さあ桐生隼人、桐生隼人ってなんか名前かっこいいっすよね、はい、いや名前だけじゃないからね、かっこいい、ああ顔面も、顔面までかっこいいから、所作もやるんすね、優しいしな。そう、いやすごいマメなんすよ、そうですね、うん、人間的にもマメな方で ね、 や、 やっぱりこういうスースを引けちゃうんですよ、ね、人間力やから、あ、人間力で今スースを持ってきたの。そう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 、そういうことか、うん、マキちゃんも人間力で、マキちゃんめちゃくちゃ高いから人間力。当たり前よ。ああ、わけべさんね、うん、全員人格者の戦いですね、これね。そうですね、うん、ほら
いや、いいとこ。これはこれチーピン切って、ストレートならチーピンですね。ただドラですからね。そうですね、チーピン。まあ、イーソー残すとリャンソーとキューソーの受けといつも残るというところです。まっすぐ行きましたね。はい、ハケベさんはチートイも見えてきましたね。マキちゃんもリャンシャンってんですけど、形が苦しい、うん、あ、ちょっと苦しいかな。そう、チートイツイシャンってん、ドラ表のローピンを引きましたね。なんか前々回アーク選手がチートイでだいぶ点数取ってたんで、はい、確かにリレーズはもしかしてチートイのリレーズ、チートイのリレーズかっこいいんかかっこよくないんかちょっと反応に困るけど、お、自敗三等だったんですね。いいっすね。いいですね。あ、手間ありました、カニャンピン。お、上手、イーソーの腰が行きましたね、うん、作りで町は完了ピン、はい、両ピン残り1枚、うん、マキちゃん選手にドイツです、はい、白ぼっちもないですね。そうですね、まあ、うん、花2枚抜いてる先生リーチなんで、うん、まあ、リーチの一手ですかね。ハルさんも当然そうですね。お、これは EP ピン、お、じゃ両ピンは出なそうですかね。そうですね、3ピンとか引いちゃうともしかしたらくらいですかね、うん、そっかそっか。ただマキちゃんさんもあの親でそんなに降りるタイプじゃないと思うので、うん、まっすぐソーズの入った方で追っかける位置が来そうですね、うん、お、三蔵か。あ、あ、これで一ピン切ってくっつき、急走切ってるから、うん、イーソーも切っている、うん、なるほど、ありますね、あのね、2468の形に5を引いて、うん、2と8が浮く形、めっちゃあります、うん、そういえばなんかハルさんの、はい、あのハルさんが腰据えて解説するってあんまり俺聞いたことないかもしれない、うん、腰据えるって何？なんか実況込みの解説するじゃないですか。あー、はいはいはい、もうこのなんつうか場を回すのを含めずにちゃんと解説してもらう。ちゃんと、いつもちゃんとしてんねん。決まりました、おなてんにパーソ付き、お、負けなし、ね、負けなしの親のリーチ、はい、パーソは山に、あ、ペッ、積もりました、勝ちました。なんとイケメンキルハヤト、リーズもいつウーソーローソーハナハナ、ハナ、ね、裏、はい、バイモンの一枚のつながり、はい、ラス1積もりました。うん、マキちゃんもねすごいいいテンパイしましたが、そうですね、うまく打ちましたね。やっぱりライフデザインパートナーズが来てますね、うん、強いですね。さあトン2局で、キリハヤットの親です、ドラがペイですね。ペイ、ベベさんは白トイツ、マキちゃん、マキちゃんいいですね。マキちゃん一応チリトイツのイーシャンテンです、中腕子もその上まで。いや、マキちゃん役も上がったら結構結構下にチーム強くな、なんかきつくなりますねこれ。そうですね、うん、なんかちょっと気持ちがいい、いやいやいや、気持ちがちょっと漏れてない、そんなもんめちゃくちゃ応援してます。あ、応援してますか、はい、よかったです。同じ女性選手ですから、ね、そうですね。マキちゃんさんはね、あの、はい、普段ザンリーグに出てるわけじゃなくて、この企業リーグだけ、うん、この収録のね大きい舞台に立ってるんで、はい、まあ、緊張もされてると思うので、そうですね、はい、まあ、チートイツ先輩、あ、これは、お、一応リャンソー短期した、急走が1枚切れてるからってことですかね。まあ、リャンソーはねあんこの範囲なんで、でどっか重なったら、そうですね、もしかしたら、もしかする、もしかするか、まあ、待ち頃のハイが来たらチートイでリーチって感じですかね、うんうん、まあ、ほとんどの場合こういうのでリーチになりそうですけど、はい、さあペー短期で、ペーはペードラじゃない、ドラでリーチです。え、浮いてる、え、親のキリュウさんに浮いてる、浮いてますね、親につき押していくのか、まあ、ありますね、40目で特にあのヒントもないような川なので、うん、ちょっとだけワケベさんに字が高い感じの川ですが、うん、まあ、ドラのペイ以上の町はないということでリーチしましたね。うん、マキちゃんさんからポッチが見えてないっていうのもリーチに行きやすい理由ですかね。確かに。
ポッチはでもワケベさんの手の中にあるんですね。ペイは残り山に2枚、ね、ションパイのね、ションパイのドラのペイですかね、行きましたね。残り2枚ですもんね、うんうん、こうやって浮いてるパターンもあれば、こう親にこうドラのペイがアンコで入ってて、それ以外全部押し返されちゃうっていうパターンもあるので、ちょっと怖いのは怖いんですが、まあ白が1枚切れっていうのでリーチしたんでしょうね、はい、なるほど。見えてないし、え、あ、揃いました、揃った。リーズもチートイ高いぞ、赤赤ドラドラ、リーズもチートイ赤赤ドラドラ、8本からトッパーだ、はいはい、裏はなし、バイマン、バイマンのつも上がり強い、バイマンしか出てない、本当ですね、私いつも1000、さっきの4000点見てました、恥ずかしくなってきた、もう嫌だ、あ、ウピアンコや、おや、お、なんか今日ワケベさん赤が集まるって噂なんですけど、そんなんせこいやん、うん、赤8枚しか入ってないですからね8枚も入ってる、え、いいシャンテンですね、親のワケベさん、ドラが2品です、ドラが2品、キリュウさんはちょっと苦しいが、両面ダーツが多いので、まあ形にはなりそうですね、キリュウです、もう結構降りるときちゃんとはっきり降りますよね、そうですね、なんか無駄な補充とかはないイメージですね、うん、なんかこういうの、あ、わけべさんこれ貼ったら、まあ、当然リーチは行くんでしょうけど、うん、上がりたい手ですね、そうですね、うん、でもウーピン、あんこのドラリャンピンのペン3ピン、まあ、絶対リーチですね、うんうんうん、馬強とか関係なくリーチになっちゃいますね、そう、はい、あー、これどうする、わー、これどうしますか、一品両品行くんか、一品から両品重なりでめちゃ高いチート1になりますね、はい、マキちゃんはまだちょっとかかりそうですね、現状ワケベさんが一番早いです、はい、マキちゃんさんの手も、うん、一応9ピン置いてると、あの両冠が選べる形とかにはなるんですけど、うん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 、まあシャンテン数とか統一ほぐすところがないので9ピンになりましたね、うん、あの形結構 9とか切りがちですよね、そうですね、ただウーピン引いた時とかに、あの3ピンとパーピンをその時にまた選び直せるっていうのがメリットですね、うん、私は結構置くのも好きですが、置いてるの見ました。ありました。関西リーグ。ああ、ありましたね。ありました。あれうまかったな。あれうまかったな。パーピン。ナイス。ナイス急残しでした。勉強になりました。ありがとうございます。いやいやいや、もう自分大好きみたいなんで。やめて。お、この3ピンあれですね。リャンウーピンどっちもドラなんで、リャンウーピンの方をね、両面固定しましたね。うん、これで統一のほぐさなかったのが行きましたね、そうですね、うん、こういうパターンがあるから、あの時は9ピンで良さそうです、うん、お、え、もうやだ、みんなスーアンコなるやん、スーアンコのいいシャンテン、あー、待った、え、テンパよ、あ、テンパイ、あ、リャンピン、今通ったリャンピン、え、めっちゃ良さそう、なにこれ、あ、入るんやな、3ピン3ピン切って1ピンつもぎりやから入るか、うん、あれがね、3ピン、E ピンも手出しやったらもっといい街なんですけど、うんうんうん、E ピンつもぎりやから両ピンの受けがあったと、いやー、みんなもう詰まってますね、あ、3ピン違う、うん、あ、さっきのペ、あ、違う違う、うん、違う、あ、ありました、うまい、両パーソー、両パーソー、両パーソー、やっぱりこれ、あ、リャンゾーが3枚。危ない、ワケベさんスワンコテンパったらリャンゾーや。そうですね。あ、このチーピン引けるか。いいピンつもりだから、ね、さっき言ったあれですね。ちょっと厳しいですね、チーピンね、確かに。パッと見川だけで見ると。いった。うん。いいですね、チートイ四丁。あ、うまい。これはうまい。チートイ四丁。これうまいですね、やっぱりワンピンいいですね。はい。これは見事よく押したマキちゃん。これでかいな、あれアンパストに勝った。そうですね。うん。
いやでも今の押し引きの選択があるんで、うん、そのレアンパスを3面ちゃんに短期がなんで負けんねんとかじゃなく、うんうんうん、今のは押し引きの選択で勝ちましたね。ということですね、うん、はい、難入でドラがウーピンです、2話目のマキちゃんが親ですね。マキちゃんってさ、マキちゃんさんじゃなくてマキちゃんでいいか。うん、マキちゃんでいいと思う。マキちゃんでいいか、うん、かわいいマキちゃん選手。そう、なんかあの芸人のクロちゃんさん、ね、確かにみたいなもんだ、ね、なんかまあマキちゃんって呼んだ方がいいっすよね、うん、そうですね、うん、マキちゃんマキちゃん、はい、初統一キリュウさん。いやでもさっきキリュウも分かりたかったね。あらね、あれね、いいとこズバズバ入ってね、ど真ん中の嘘を引いたんで、うん、ハイパイはなんか結構自敗バラバラでもやっぱり両面立つが多かったんで、うん、上手に3面ちゃんが残って、うん、このマキちゃんのキューピン残しもいいですね。これなんかいい皮がこれはアンパイとして取ってるってことですかね。そうですね、こういうペー、一枚切れのペーとか、うん、そんなチューン、パでもションパイのチューンよりキューピンの方が通りそうですね、確かに。うん、そうですね、これ、うん、ほんまにワケベさんチートイで自敗3つ残ってるので、うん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 、すごいいい選択ですね、うん、ションパイのチューンから。マキちゃんすごいいいな。これはカンリャンピンが良さそうなんかもな。カンリャンピンが良さそうやけど払っていくでもみたいな感じ。縦を見たってことなんですかね。そうですね、縦のいいピン3ピンも両ピンもいいみたいな感じですかね。まあでもワキちゃん選手が分かんないので、うーん、まあ普通にストレートに、うんうんうん、手配通り打ちましたね。うーん、さあドラガーアンコの桐生隼人、うん、これもいいですね。いいですね、高いから初も泣きたいけど、マケベさんがチートイツの待ち杯にしようと、あ、これね、うん、カンリャンピン悩んでましたからね、はい、でも、 もうチートイツもあったからできなかったですね、うん、しょうがないですね、うん、もう両面ラサイやったな実はもう両面固定で弱い方を固定、横に行きました。お、ポンテンですね。そう、マケベさんなかなか自敗が重ならない、うん、これはローピンの方、うん、端の方いいですね、うん、端を残してチーピン9ピンチーピンチーピンですからね、うん、あ、大正解。あ、超大正解。ローソーがあんこになりました。一応見ます、数あんこ見ますかね。全部残って全部、そうですね、見た目では、うん、トン、あ、ほんまや、トンがもう、トンが2枚切れなので、うん、ローソーつも切り、ローソーね、親のマキちゃんに受けがあったので、うん、つもぎり大正解ですね。先切りですね、うん、トンがないときはアンコの牌置かない方が良さそうですね、うん、これマキちゃんローピン危ないねんな。危ないけど置くしかない。チーソーを先切り両面固定するか。そうですね、うん、一応チーピン握れやから枚数あまり変わらんけど、うん、両面固定しましたね。でも多分6球層の方が悪い感あるんかもしれないですね。ソースが高くて、あ、ソース高いから、うん、こういうところの判断難しい。そうですね、まあチートイの人とかおると結構難しくなりますね。さあ、やっと手まりました、シャータンキです、うん、あ、8ポンテン6球層対シャータンキ、うん、6枚数あんまり変わらないですですね、やっぱりそうなんですよね。3対シャアが2枚、シャアが2枚、ロッキーソーが3枚、ロッキーソーが3枚、あー、詰まった。ほー、リーズもチートイ4、突破、また倍満です。え、またチートイやし、また倍満、強い。いやでもこの曲もみんな良かったですよね。いいですね、残し方もね、うん、ハイレベルですね、うん、戦いが、はい、もう早くもラス前、ラス前、これ連チャンなしかな。連チャンしてないですね。ねえ、早い、はい、親が、
ライフデザインパートナーの桐生隼人でドラがトンです。はい、うん、まあみんなどっこいどっこいの手配ですね。ここ上がっときたいですね、キリュウ親番。そうですね、まあ、うん、ここで上がったらもう平たい、めちゃくちゃ平たくなりますね、まあ、今でも平たいが、うん、上も5万点台ですもんね、うん、みんな積もってるだけですもんね、なんかね。うん、そうですね、うん。積もって積もって。積もって積もられて、積もって積もられて。あげちゃん、ふたメンツ。桐生さんがスーピャンコ。鈴の形がいいから、まあ、テンパイはしそうですが。うん。そう、わけべさんは。このわけべさんの手の方が、なんかね、この崇拝だらけ。やのに受け入れが少ない感がありますね、うん、そうですね、うん、あんこ2つ目できましたよ。ありゃなんかドイツあんこ多いですね。ゴツゴツしてきました。初はあんぱいですね。あんぱいとして取っといたってことですかね。そうか、確かになんかもう残しづらいかも。おーめっちゃいい算数引きました。チーソー3枚目これで、あ、チーソー3枚目一応置きましたね。うん、お伸びてる伸びてる伸びてるがわけべさんの伸びてる伸びてる。おーおーおーこれ1通見てさすがにそっちか。なるほど、うん、え、みんなペン酸素炭酸すぎた。はいやー、え、みんな酸素、みんなめっちゃいい酸素全員引いたやっぱ人格の問題ですかね。あ、これですか。これです。うん、ウーパーピン即づかみやけど大丈夫。うん、ウーパーピンもまだ5枚いますね。ウーピンが特に3枚いる。ウーピンがいる高めの。ウーピン相撲とハネモンですよ。はい、パーピンもハネモンか。オープン感知いそう。ふー、これマキちゃんから見たら私に3枚あるわよ。おや積もってまうやん、やめてや何してんねん。そう、あ、そうか、関西はそうなるんですね。親の勝ちやんあ、パーピンも吸収たださすがにパーピンの方が強いが白ポッチもまだいますね。白ポッチと小さい1枚いるんや。うん、いや十分。マキちゃんでも1人2人分の手配見えてますからね。あ、そうだ、ラス1。おびっくりしてる、お前積もるんかいみたいな、めっちゃ可愛い今瞳孔が開きましたえ、買ったなんで買ったスリアのラス1強ないスイッチャー優秀さいいとこ抜きました今。すごい勝ちましたねナイスオープン。いや素晴らしい、素晴らしいオープン率でしたね、うん、はい、オーラスです。池袋リエゾのわけべ選手が親番。はい、想像多いですね、ゴツゴツで13,000点差。はい、親、相手が親やから、相手が親だからダメです。ハネマンツモか。ああ、そうですね。あ、1万3000円だったら、マンガンで帰りますね。はい。あ、同点、ね、同点トップ。あ、アキちゃん、ちいちゃんですね。はい。うん。ただ、なんかまあ、スルスルといきそうな、わけべ選手のって。あ、チーピン来ましたね。うん。チーピンですか。うん。桐生は、手配は早いがこと2万5千点差なので倍積もじゃダメですね。倍も積も子供だと2万2千しか縮まらないので、お、これチーピンいったってことは、あ、ちょうか、うん、まあ、もしかしたら大車輪。お、3ピン引いた、マキちゃん、どうしますか。いいそう、いいそう、うん、チーソーはとりあえず
問い詰めも見て、まあ、キリさんだいぶ離れてるんで、そうそう、今2万9000点持ちやから、まあ、4万点目指すとかですかね、うん、羽満を上がって、うん、ラスでも被害を抑えると、そうですね、うん、まあ、この9000点台ってめちゃくちゃ大損ですもんね、うん、1000点でもいいか、そうっすね、1000点でもいいから上がっときたいですね。おいった酸素、これはポンか出たら全部一応少子、あ、そっか、全部ポンですね、パッキューソーね、うん、あ、アキちゃん選手ペーポンしたら2チャートですか、三蔵とローピンのくっつき、漫画いけるかな、あ、でも無理やな、ドラが E ピンなので2枚目やから、はい、まあ、現状はペーとドラが2個ですね。おお、三蔵ポン、 おしゃれ、三蔵なく、あ、しかもトンいった、トン、まあ、小さな受け入れが一緒なんで確かに、トンでも、はい、トンはもちもちやったから大正解、うん、マキちゃん泣かなかったですね、トン、トンね、はい、くっつきで、まあ、5の受け入れのあるくっつきなんで、うん、まあ、漫画になりそうですね、泣かない方が、うんうんうん、そういうことですね、ローピンとローソーは、うん、かなり5が受け入れれるので、そうですね、漫画条件ですもんね、そうですね、うん、まあ、花灰もあと3枚残ってるんで、うん、ペアポンですね、はい、全然くっつかない、はい、ピンズにくっついてほしいな、うん、これどうしますか、あ、もう横で、うん、ピン、ほうほうほう、土層が危ないんか、うん、確かに危ない、おー、これこれこれ最高、なるほど、これ最高ちゃうかな、スッチーピン、これポンポンしてたら瞬間のテンパイ取ってたらダメでしたね、そうですね、いや、これウーピン引きが一番最高ですね、はい、これで満貫確定ですね、はい、あとは積もるだけ、うん、キリュウさんからスーチピン出たらどうしよう、あ、これ直撃、これ直撃出る、あ、一応考えてます、だからマキちゃんがマンツモまくるんやったら打つ、うん、打ちますね、うまかった、めっちゃこれは上手、はい、涼しい顔してますがいいですね、クールビューティーって感じですね、はい、はい、ではトップは2枚目のマキちゃん、はい、2着が池袋リーズワケベで、3着がライフデザインパートナーのキルハイだと、はい、いうことでした、はい、これトップを押し付けたのは2枚目にとっては、嬉しいですね、そうですね、はい、なめさんだいぶ大きいトップですね、このトップは、うん、大きいですね、うん、いや今のはですから、かなり上手でした、かなりいい戦いでしたね、いい戦いでした、全員めっちゃいいハンチャンやった、なんかうん、みんな積もって積もって、はい、はい、では勝利者インタビューに移ります、健康マージャン2豆は宇宙一マージャンが強いマスターが作った世界初の三人一健康マージャン店です。健康マージャン2豆では豆を使って遊びます。豆は換金できません。残った豆は茶豆できます。次回ご来店の際は茶豆を引き出して遊べます。マージャンしたい初心者さんは健康マージャン2豆に来てね。はい、では見事トップを取りました健康マージャン2豆のマキちゃんです、おめでとうございます。ありがとうございます。強かったですね。結構いつもより押しましたそうなんですか。確かにそうですね、マキちゃんは結構あの打点寄りで、うん、まあ、あの打点寄りにしたらあのちょっと順目が遅くなっちゃう後手のパターンとかあるかもしれないんですけど、そういう時にちゃんと降りるっていうタイプなので、今回はそうですね、積極的なマキちゃんでした。こうそうした、うん、そうね、取れてよかったです最後まくってのトップ嬉しいですね。嬉しいですね。いや最後とかでなんかすごかったですね、僕だったらトンポンしちゃって あれそうですよね、あの6が
後の受け入れがほとんどある牌のくっつきくっつきやから。漫画ないとやばいな、うんうんうん、あめちゃくちゃ良かったですね。さすがです。あのドラのペンを力強く触ってたこのハンちゃん。あ、そうですね。すね、短期ペー短期あれもチートイの、うん、マキちゃんはドラ短期リーチですね。ドラ短期リーチですね。なんすか、なんすか。私もマキちゃん研究してる。あ、そうなんだ。あ、研究してるまあこれで1位とも差が縮まって、しかもさらに下とも離して、多分そうなってると思います。そうですね、すごいいい着状だった。よかったです。はい、はい、じゃあ残りも頑張ってください。はい、ありがとうございます、はい、おめでとうございます。